ドローンクエストワーク。はい、皆さんどうもこんばんは、こんにちは、おはようございます。これからドラクエウォークの、ガチャをやっていきたいと思います。はい、今回はですね、仲間モンスターの継承ガチャでをやっていきたいと思います。はい、いつものですね、まあ、装備のガチャではありません。まあでもね、とりあえずガチャはガチャということで、まあやっていきたいと思います。はい、ではですね、まあでも1日1回のね、無料の CM 付きの単発ガチャの方は、まあいつも通りですね、まあやっていきたいと思います。ではまあ早速ですね、無料の CM 付き単発ガチャの方を、やっていきたいと思います。はい、では行きましょう。はい。はい、CM がね、ちょっと長そうなら、これはカットします。はい。ちょっと CM が始まらないですね。カットしましょう。はい、CM が終わりました。ガチャがスタートします。はい、CM が終わりました。ガチャスタートします。銀色宝箱スタートなら、ショートカットしようと思ったんですけど、銀色宝箱スタートですね。空の演出、空の演出がね、しょぼいと思ったら、はい、スラミチの、まさかのね、スラミチカットに来ましたね。はい、名獣の爪いただきました。これは、あれですかね、まあ、凸ができますね。まあ、すでに持ってるやつです。はい。今回のラインナップね、では、まあ、とりあえず、全部持ってますね。はい。まあ、明治の杖、爪、当たったのは、まあ、結構、まあ、良かったかなと思います。あんま使わないんですけれど、使ってないですけど、まあ、使う機会もね、凸、まあ、あるかもしれません。まあ、凸できたのはね、良かったですね。はい、ということで、今回はですね、仲間モンスターの継承ガチャになります。今回はですね、はい、1万歩族のキラーパンサーと、あとは1万8000歩族のキラーマシンを、とお別れをしていきたいと思います。ということで、まずね、キラーパンサー、獣系でしたね。はい。ということで、キラーパンサーのところ、行きます。10匹お別れをしていきます。はい。まあ基本的に私はお別れをするときは、同じ種類のモンスター10匹と、まあ、お別れをするようにしております。というわけで、キラーパンサー行きましょうか。はい。まあとりあえずね、どの個体がどういうね、スキル、あるいは継承弾を持ってるのかっていうのをね、チェックしたいところなんですけど、まあ、チェックしたところは結局ね、残せないと意味ないので、うん。まあ、多分ね、ただ、素早さ S を持ってるやつは、少なくとも1体はいたと思います。はい。というわけで、行きましょう。お願いします。素早さ S を落としてくれたら熱い。どうだ？素早さ S はありません。ギラ残体 A ですね。はい。まぁ、あ、ちょっとね、残念な結果ですね。素早さ S ね、継承玉、未だに落としたことないんですよね。ゲットしたことないんですよね。はい。ね、素早さ S の継承玉だとね、素早さプラス50になるんで、まあなかなか、S の継承玉はね、難しいですね。はい、次、キラーマシンですね。はい。キラーマシンはね、まあ、1万8000歩族ということで、S の継承玉持ってる個体もそれなりにいるんじゃないかなと思います。はい。ということで、では、10匹お別れをしていきましょう。氷結乱撃とかね、落とせると熱いですね。はい。というわけで、キラーマシン10匹とお別れしていきます。はい。では、お願いします。来い！お、氷結乱撃、2個目ゲットです。まあ、先のね、モンスターグランプリでね、確か商品かなんかで氷結乱撃1個もらってて、今回2個目ですね。継承ガチャで落とした、ゲットしたのは初めてですね。氷結乱撃、ありがとうございます。はい。まあ、なかなかね、苦労しましたけれど、まあ、ね、ゲットしたところで、誰に入れるのか、つけるのかっていうのはちょっと難しいかもしれないですけどね。はい。まあまあでも、ゲットできてよかったですね。はい。というわけで、今回は、ガチャ、以上となります。まあ、キラーパンサーのね、ガチャは全然でしたけれど、まあ、キラーマシンはね、見事氷結乱撃を落とせて、すごい良かったね。メラ耐性 B も、まあまあ、これはいいか。17個目なんで、まあまあいいでしょう。はい。ということで、
はい、ね、あの動画を見ておられる皆様にも幸運が、巡ってくることを願っております。はい、そんな感じで今回終わろうと思います。ではまた、おつ。